かし不思議なものだ。出会ったばかりのお前たちとこうして兄弟の契りを交わそうとは。時を要さず、ただ心でつながり合う、それが縁というものであり、絆というものでござる。そうであろう、縁比と張比よ。玉徳だ。兄弟ってんなら肩肘あったのはなしにしようぜ。何じゃ。うん、そうだな、玉徳の言う通りだ。じゃあ和樹と行こうぜ。うん、うん、おい、えっ、我ら義にて結ばれし三兄弟、生まれた時は違えど死ぬ時は同じ年、同じ月、同じ日を願うぜ。いざ行かん、神の世を目指して。おう。呂布よ、親子の契りを破り恩を仇で返すか。親子だと？笑わせるな。貴様はここで終わりだ。おのれ右つね、貴様がたぶらかしおったか。他には贅沢な墓だ。これから先俺は俺の道を進む。曹操殿、なぜこうも私を愚してくれるのだ。一度は敵として戦った私が。わしは刀剣と戦ったのだ。お主に遺恨はない。敵する者を皆斬っていては天下に人はいなくなる。才ある者ならばなお惜しい。だがお主がわしと同じく英雄たる者ならば、そうは言って俺にやもしれんな。失礼した。
かし英雄などと、私はこの通り雷にも驚くような男なんだ。ふん、劉備よ、お互い己が目指すところを全うしたいものよな。それが軍略というものだ、リュフリ。部に任せ、暴れるだけのお前ではわしには勝てない。ならば、お前が言うその軍略と俺の部が合わさればどうだ。ほう、我が軍門に下る気があるか。そうそう、呂布の本性は獣、その分惜しみ惑われませんよ。うわ、己劉備、さらばだ劉備、最強の具を誇りながらこの可否に果てるがいい。野党の一味か。違う、うん、お前さん、よく聞けよ。この俺こそは英雄関羽の一の子分、俊足怪力俊操様だ。私を欺くつもりか。関羽殿の従者にお前のような者はいない。ちょ待て。本当だ、俺はやっと親分から。昨今黄金の雑踏が跋扈しているという、大方お前もその一人であろう。この長子竜、非道な子息は捨ておけん。長子竜って、じゃあ、あの親分と同じ。おお、話を聞いてくれよ。逃げたか。しかし、なんと言わした。劉備殿、一つお聞かせください。この乱世にあなたは何を目指すのですか。人々が泣かぬよう、悲しみのない天下を。だが、そう願いつつ、何もなせぬままここまで来た。思いばかりが流行り、進むべき道は未だ見えないのだ。諸葛亮殿、どうかこの私に道を示してほしい。
私が示す道は時に悲しみを生むかもしれません。その矛盾と苦悩に目をそらさず向き合えますか。その先に目指す世があるのなら。お覚悟しかと受けたまわりました。では諸葛孔明、神明を賭して劉備殿の大志を支えましょう。殿が道を示してくれた。孫吾の将兵たちを奮い立て、今こそ曹操を打ち破る時だ。話がまとまらんな。どうあっても慶州は返さんというのか。慶州は劉備殿が亡き劉表殿から託されたんじ、返す返さぬのいさかいは益のないものです。なあ諸葛亮、俺はお前たちとうまくやっていきたいと思っているのだがな。ならばこそです。命の相手が流浪のままでは孫吾にも利がないでしょう。劉備殿が地を得るため今慶州を失うわけにはいかないのです。ならば慶州四軍はそれまでの貸しとしておこう。戦火の中心となるかもしれんな。あの馬の額、間違いありません。適路です。奴が侵略者劉備だ。よし、いよう。やれやれ、お前さん、わしをたたったのかい。まいったね。やらなきゃならないことはまだまだ多いってのに。まあいいさ、劉備殿の身代わりになれたんなら上出来だよ。けど、洛方派に奉すオツなんて
ちょいとできすぎだね。将軍、関羽の軍に捕らわれたとのこと。よくも報徳将軍を。将軍、今こそ我らが打って出る時です。報徳将軍をお救いし、連携して関羽を叩きましょう。武分則、高校を申し入れる。何を願わくは、我が機下すべての命の保証を望む。承知した。我が兄龍玄徳の名に誓い約束しよう。将軍、なぜです？おじけづかれたのですか？軍において領官の命令は絶対だ。方便は認める。あなたという方は。各隊をまとめ整列せよ。くだるにせよ。軍旗は乱すな。飛んでるじゃねえか。もう態度はないのか。すまぬな、二人とも。死での道行きまで友をさせることになるとは。それは言わねえお約束ってやつです。親分は俺が憧れ続けた軍神。行き先があの世だろうが、どこまでもお供しやすぜ。拙者は軍神関羽の子。最後まで恥じることない戦をするだけです。良き友、良き子らに恵まれた家宝よな。兄弟との誓い果たせぬは無念だが、我が命ここに燃やし尽くそうぞ。いざ参らん。明日から兄者の弔い合戦だ。しっかり英気養っとけよ。なんだ？よう、せっかくの宴に水さすんじゃねえよ。おい、誰の差し金だ？なんとか言ったらどうだ。あ、こっちもかよ。アニシャ、すまねえ。火は熟しました。修繕だ。やあ、行くぞ。今だろ。紅蓮の炎よ、そこの未来を照らせ。
胴体の伝令を。無理です、陣列が伸びすぎて、もうみんな、すまぬ。銃を捨て四分に走った。これがその報いというのか。玄徳様、二人が来てくれたわ。ああ、将校殿、すまない、少し眠っていたようだ。諸葛亮、長文、私はもうじき兄弟のもとへ行く。劉備殿、弱気になられませんよ。自分の体だ、わかるのだ。二人とも職を頼む。諸葛亮、もしも我が子が理に暗く仁をなせぬなら、職はそなたが。龍泉殿は立派に劉備殿の後を継がれるでしょう。今夢を見ていた。そなたらと雲長翼徳と皆でかけた日々の夢だ。私は素晴らしき仲間に囲まれている。あ、なんとありがたいことか。拙者らいつまでも兄者と共に。行こうぜ兄者、陣の寄ってやつめがけて。劉備殿、劉備殿、玄徳様。ああ、全ては夢だったのやもな。皆のおかげで私の人生は満ち足りたものだった。ありがとう、さらばだ。よくお越しくださいました、諸葛亮先生。この度は私、陸白玄がお話を受けたまわります。あなたが、医療での策はお見事でした。いえ、私などまだまだ勉強中の若輩です。それにしても、物々しいですね。私一人にこれほどの兵を並べるとは。今や皆さんにとって、私たちは葬儀以上の旧敵。この階段もその延長にあります。ならば警戒して叱るべきだと思いますが。確かに、孫悟との戦で私たちは劉備殿をはじめ多くの方を失いました。その悲しみと無念は忘れえません。ですが、それでもなお語るべきことがあります。孫悟と蜀の再びの命ですか。ええ、我ら蜀漢と孫悟の対立に意味はありません。私の天下三分、亡き周遊殿が描いた天下二分、そのいずれも葬儀の打倒を目的としたもの。
今こそ私たちはそこへと立ち返るべきなのです。孫悟と食徒で大国葬儀を打つ、そしてその先は、その時こそこのような席ではなく戦場で雌雄を決することになるでしょう。わかりました。我が殿には私から五色の命の理を伝えておきます。乱世を終えるため今一度共に戦いましょう。以上が木伐を前にこの諸葛孔明が申し述べたいことのすべてです。長殿、すまない。諸葛亮殿の言葉に過ぎ去った日々を思い起こしたのと。そうか、私たちが物心つくよりも前から長雲殿や父上たちは戦ってきたんだな。すごいよね。流浪して戦ってその果てにこの職を打ち立てたんだから。デューピー、我デュービの夢叶えたい。皆の気持ちは嬉しく思う。私も父上の夢は叶えたい。しかし戦う以外に道はないのだろうか。でも敵がいるならやっつけるしかなくない？この長い乱世俺たちで終わらせよう。いざ葬儀を打たん。葬儀を打たん。皆の心よくわかった。そなたたちの武運を祈っている。劉備殿、行ってまいります。そんな、諸葛亮殿。どうしよう、私たちこのまま戦い続けていいのかな。そうか、みんな考えてなかったよね、諸葛亮殿がいない戦なんて。上将は劉備殿の大志を継ぎ悲しみなき世を目指して戦った。それを今度は私たちが受け継ぐのだ。我戦う、劉備の夢叶える。そう、父上たちの夢私たちが諦めるわけにはいかない。受け継ごう、託された思いを。こたびの北伐もはかばかしくなかったようだな。申し訳ありません、龍禅様。ですが次こそは必ずや。次か、脅威。そなたはなぜそこまで北伐を繰り返すのだ？なぜ、なぜとおっしゃいますか、龍禅様。葬儀打倒は劉備殿と上将の悲願です。その成就のため将兵は戦い、民は国を支えてくれているのです。
それを龍禅様はなぜと。いや、そうではないのだ。私はただ北伐は必ずや成功させてみせます。龍禅様はどうか我らの勝利を祈っていてください。龍禅様、良いのだ聖斎。どうも私は思いを伝えるのがうまくないようだ。大使のためと皆を苦しめてまで戦う、それが私には辛く思えてならない。諸君は、私たちはどこへ向かえばよいのだろうな。それにしても間が悪かったね。あと一押しで魏の防衛線を崩せたのに。あの千載一遇の好機、みすみす逃すことになるとは。でも生徒で急変って何があったんでしょう。わからない。ただ全軍で戻れとはよほどの事態だと。とにかく今は急ごう。どうしたのだ、脅威。それは私が伺いたいことです。一体生徒で何が起こったのですか。何を言っているのかわからない。私の知る限りこの生徒は平穏だと。まさか至急帰還せよとの命は。誰が何のために。誰かが私の名を使って命を出した。おかしなことだ。私の知らないところでこの職に何が起きているのだ。大将軍芝市場だ。龍孔子、いや職弟龍禅だな。決断したのか。ああ、もう終わりにしよう。争いを続ける限り悲しみは止まぬ。芝生殿、一つ頼みがある。聞こう。私たちの願いを継いではもらえないだろうか。天下をすべ悲しみのない世を作るという願いを
約束はできない。が、俺たちが開く時代がそうあるよう努める。ありがとう。十分だ。諸君は降伏する。降伏を受諾する。乱世は終わる。脅威、痛ましい姿をさせてすまない。だが私たちを面会させてくれるとは、芝生殿は寛大だな。龍禅様、なぜ降伏など。私たちはまだ戦えた。戦って上将たちの思いを貫けた。それを許せとは言わぬ。私はこれ以上戦うことに疲れたのだ。そのようなお心で私たちは負けるのですか。脅威、そなたは今までひたむきに本当によく職のために尽くしてくれた。だがもう気負わずともよい。もう何も背負うことはないのだ。そんな。何も言うな、脅威。これで蜀の戦は終わるのだ。今度は私が。ジー兄上、負けちゃったみたいです。兄上も不甲斐ない。仕方あるまい。長運が強すぎるのだ。私が幼き後の頃からそれは変わらぬ。さあ、次は龍禅様の番です。こういうところも変わらぬ。劉備殿の大志を皆で成し遂げるためです。さあ、参りましょう。兵糧ですか。いい、そういうことなら元山賊の俺に任せてくだせ。ごの奴らからちょちょいと強奪してきますぜ。我らの義をおもんぱかるなら投降者の受け入れはすべきではなかったかも。だがそれは我が武人としての義にも、兄者の仁義も背く。拙者が進まずして
誰がアニジャの王道を切り開けよう。世をアニジャの陣で満たすため、桃園での誓い必ず果たさねば。暗雲など我が青龍が吹き飛ばさん。兄者の邪魔しちゃいけねえな。よくとく、そんなところで寝ていたら風邪をひくぞ。兄者のおっしゃる通り、返せよ、よくとく。なんで、兄者たち、宴はどうした？気づいたら、よくとくがいないのでな。運長と共に、探しに来たのだ。兄者、我らがこうして三人きりで会うことも、めったになくなった。ここは一つ、桃園の再現としよう。我ら義にて結ばれた三兄弟、生まれた時は違えど、死ぬ時は同じ年同じ月同じ日を願うぜ。いざ行かん、銀の世を目指して。本当にいいんですね。ええ、お願いします。承知しました。あとは任せてください。上将、お呼びですか？ええ。これは脅威。あなたに私の全てを託します。上将、何をおっしゃるのです？自ら描いた天下三分、その天を再び一つにする前に、この命は尽きるでしょう。時代が移ろいゆき、劉備殿の目指した陣の世が色褪せる前に、天下の趨勢を我らに。承知しました。さあ行ってください。劉備殿、共に参りましょう。
私にはまだやることがあった。運長、よくとく。もう少し、もう少しだけ待っていてくれ。みんな、聞いてくれ。今こそ語っておきたい。そなたらの父が私たちが夢見た時代の話を。かつて我が一族のほとんどが失われた。そう、残る仲間はお前だけだった。若か、祝宴に突き動かされるまま劉備殿に仕え、数々の戦場をかけてきた。して今はどうだ。こんな地の果てで汗して戦っている。若、熱いからちょっと嫌になっちゃった。いや違うぞバタリ、俺は今猛烈に充実している。怒りや憤りではない情熱、正義が燃え上がらせているのだ。そしてもう我らは二人だけでない。なんと喜ばしいことか。絶望はすまい。見出すべき明日に向かって、さあ王騎参る。長宝と関東の若造二人がわしを呼び出したのだ。一体何を企んでいるやら。いたぞ。なんじゃ弓など持って。見ていてください。よし、じゃあ俺にも貸してみろよ。行くぜ。結構上手くなったと思いませんか。これで甲冑殿も安心して引退できますよ。やるな。どうした、悔しいのか。行かせ。行け。弟は見ておれ。すごい、神業だ。これくらいで驚くでない。信じられない。これくらいできてから物を言うがいい。引退など絶対せんぞ。お主ら青二歳すかしゃマジに鍛え直さねばならんからな。欲しい流れた。諸葛亮殿は言ったよ。まだだ。劉備の夢叶えていない。諸葛亮なぜ死んだ。そうだね、こればっかりは寿命だから。
でもさ、諸葛亮殿、すっごく君のこと心配してたよ。いろいろ聞いてきたから安心して。これからはずっと俺がそばにいるよ。我、まだ諸君のため戦う。お前も見ている。うわうやりました。あ、義軍は虫の息です。あとは時間の問題でしょう。あれ大兄上どうしたの？お前たちよく見ておくんだ。あれが我らが父軍神と称される額の名将の姿だ。縁あって父上の養子になり、お前たちの兄になってから拙者はずっと考えていた。軍神の子として共に戦うに足る武があるだろうか。お前たちの兄として進むべき道を示してやれているだろうかと。正妻殿言ってたよ。大兄上は成長した。その姿を見るたび自分も頑張らなきゃって思うって。私たちは兄上を見て育った。軍神の子として目標にしているのは常に兄上の背中だ。だからもっと自信を持ってくださいよ。どうしたの？すまない。まさか三人に慰められるとは。誤解だ。最近軍神の子であること、お前たちの兄であることに自信が持てた。そう言いたかったのだ。うん。そうだったんだ。いや、ありがとう。お前たちは拙者の自慢の兄弟だ。どこへ行くのです？ん？おや、見つかっちまったかい。進軍経路に気になることがあってね。ちょいと偵察さ。その馬は劉備殿に貸してもらったよ。こいつさえいればすぐに戻ってこられる。じゃあ行くよ。あの白馬いたぞ。劉備だ。矢を追いかけろ。やっぱりそう来たかい。劉備殿にこの道を通らせちゃダメだ。ホート、お前は私の宝数。画寮諸葛亮と等しく両輪となり、陣の世を導き支えてほしい。分かってるよ、劉備殿。さあ適路、お前さんに宝数の翼をあげよう。このまま劉備殿のもとに飛ぶとしようか。ここから火を吹くんだよね。あれ？お前たち皆さん、
お待たせしました。こちらをご覧ください。上書？いや、そんなわけは。あれ、生きてらしたんですか？これは孔明様の人形です。孔明様が生きている、それだけで敵は混乱し、味方は鼓舞されます。月影殿、孔明様にいつまでも頼るわけにはいきません。ですが、この人形は束の間、私たちに力を貸してくれるでしょう。難点はとても重いことです。車輪付きの椅子も改良しないといけませんね。そんなに重いんですか？あれ、そうでもないですよ。では外出の際はお願いしますね。はい、頑張ります。ありがとう。かつて陣の世を夢見て散った劉備殿、その意志を継ぎ命燃やして食感を導いた上書、そして劉禅様。脅威、食は沈もうとしている。私にできることはあまりにも少ない。竜禅様、気弱なことをおっしゃらないでください。この今日白薬がついております。それは心強いな。だがあまり無理はしないでほしい。竜禅様はこれ以上の戦を望まれなかった。だから幸福の道を選ばれた。だがここで私が諦めてしまったら何が残るのか。希望の光はどこにあるのか。時代が移ろいゆき、劉備殿の目指した陣の世が色あせる前、天下の創生を我らに。やはり私は迷ってはいけない。この先何があっても強く進んでいくのだ。そうすればきっと。見送ってくれるのか。ありがとう。竜禅様、なんてことだ。劉備様の国を、アンクメ。竜禅様がいなくなったら、わしらどうすれば。みんな、聞いてくれ。私は楽陽で楽しく暮らそうと思う。だから、みんなも幸せに暮らしてほしい。
滅びた。龍泉様、芯は強く握りしめていらしたのですね。今すぐ手当てを。良いのだ、正妻。父上の仁の夢を叶えようと多くの者たちが散っている。私は食感を滅ぼし、彼らの思いを踏みにじったのだ。この痛みくらい引き受けさせてほしい。お願いだ。正妻。龍泉様、お一人でいらしたのですか。護衛もつけずに危険です。良いのだ、もう私を狙う者はいないからな。そうだ、今日で正妻の役目を解こう。龍泉様、何を。長い間苦労をかけた。どうかゆっくり休んでほしい。そう、旅にでも出たらどうだ。気が済んだらいつでも戻ってきてほしい。待っているぞ。もう信じられないんですけど、観察どこに行っちゃったの。ここにいるよ。あとは任せて、うん、じゃあ頑張ってね。今日も一緒に鍛錬するって約束だったのに。誰か私と一緒に修行してくれる人はいませんか。ここにいるよ。ありがとう。どれもみんなとても美しいね。
また皆が観作殿に花を持ってきたのか。心配はいらないと思うが。なんで観作殿。脅威殿、いつもあのように花を。ああ、よかったら身につけてほしいと毎日持ってきてくれるんです。みな、とても親切ですよね。観作殿は女性からの好意に鈍いからな。それって私の気持ちも全然。どうしたんですか。いや、何も。うん、そうですか。あ、よかったらこの中から今日身につける花を選んでくれないかな。うん、喜んで。こっちの花とかどうかな。うんうん。今回は君のおかげでとても助かったよ。ありがとう。本当？私これからも観作と一緒にいていい？もちろん。君がいないと私はダメみたいだ。君の元気な声を聞くと戦の最中でもホッとするんだ。戦果を上げるたびに褒めてなんて無邪気な子供みたいで。ん？はあ、さあみんなのところへ戻ろう。もうすぐ軍議が始まる。待ってよ観作、もっと別のところも褒めてってば。諸君では諸葛亮が上将の地位についたとか。義弟がおわすというのに職弟だの上将だの戦勝が過ぎるものよ。孔明、君が羨ましいよ。できれば俺も諸の軍師の一人としてその手伝いをしたかった。上将就任にあたり皆に言っておきたいことがあります。職務を全うするためにはまず人の意見を聞き、異なる意見も検討してください。あなたたちは自身が有能であるという自負も矜持もあるでしょう。だからこそそれが難しい。私の知る限り、そういったことを迷わずに行えるのは我が旧友ジョ・ゲンチョクただ一人でした。もし、あの時に戻れるなら、俺は…いや、やはり同じ選択をしただろう。それが俺の甘さだ。俺は、孔明にはなれない。上将殿、陛下がお呼びだ。わかった。もう少ししてから伺おう。だが、伝えておいてくれ。俺は検索できない。いつも通り話を聞き意見を言うだけだと。ああ。精鋭での野心、これが成功しなければ勝利はありません。ただ
相当な危険を伴う任務になるでしょう。だからこそ観光、あなたにしか頼めないのです。せめて長宝が生きていれば。私も行く。もし兄上に何かあったら。私、銀兵、お前にはお前のなすべきことがあるはずだ。でも父上やお兄上や長宝殿だって。私なら大丈夫だ。それにこれぐらいできなければ父上や兄上長宝に叱られてしまう。分かった、ここで待ってる。でも絶対に帰ってきてね。ああ、約束する。やめておく。セイサイ、ちゃんと食ってるか。私は小さい子供じゃない。いちいち世話を焼かなくていいから。そうか。銀兵、お前は。はい。いや、なんでもない。長宝、これはどうやって食べればいい。まったく仕方ないな。長宝殿は本当に面倒見がいいですね。あれはただ本人がやりたいだけ。そうなんですか。でもみんな長宝殿のおかげで助かってますよ。そうね、そうかもしれない。またこんな風にみんなで楽しく過ごしたいよな。そうだな。そのために勝たなくて。みんなで力を合わせて頑張りましょうね。ああ、これからもよろしく頼む。銀兵殿はとても強くなった。以前のように力任せに戦うだけじゃない。そう、真の強さを感じる。褒めてもらえて嬉しいな。セイサイ殿、修行に付き合ってくれてありがとう。大切な人たちを守るってすごく難しいよね。でもくじけちゃったらそこで終わりだし、セイサイ殿みたいにみんなの希望になれるよう私も頑張らないと。あなたを見て救われる人は今でもたくさんいると思う。でもそれだけじゃない。銀兵殿がそうである限り、私たちはあなたという希望を見ていられる。じゃあもう一回いいかな。わかった。今日はどこまでも付き合うから。やったいいんですか。俺なんかを少々礼にして。今回の勝利は法政殿の策によるもの、至極当然かと。それに
劉備殿には私からも後押ししました。ふん、恩を売る気というわけでもなさそうですね。あなたはゾッとするほど合理的だ。劉備殿の天下のため劇薬も必要と判断したまでです。あなたの特性のなさは戦場において強力な武器になります。通常そんな人間は劉備殿と相入れないものですが。ふん、お人よしは劉備殿だけで十分。残念ながら俺とあなたの目的は同じ。劉備殿に天下を取らせるまで共闘と行きましょう。ええ、これで決まりだ。では早速次の戦の相談でも。死の果て、あの世までお供しますぜ。でー